なくていい。あ、そうそうそう、この時空の位置、この時空の位置でもう抜けていきながら、で落ちは出力はかなり、この位置ですか、そういう意味。あ、それ有効かもしれないですね、確かに。キャッ、カメラに行っても避けてくれない。フォアマン行くわよ。落ちた。悪くない。はいはい。スライド。あ、わあ、一つ。まあ、軸でなんてこう入るんで、ここでスタンドで。ここで残すってことは少しインサイドアウトで削らないと。削れないと。でも振り遅れてるな。いや、今は振り遅れっていうか真ん中当たってない。軽くセンターサイド打ち分けますか。センターサイド交互に。センター。アウト、ごめん、サイド。はい。センター。サイド。面作っといてください。センター。サイド。あれ？センター。今泳いでますよ。サイド、サイド打っちゃっていいよ。泳いだと泳いでる。腰がある。時空で回ってない。うわー、そうだ。今センターコーナーだ。センターとコーナーだけでこんなブレるか。だからもう打つ前に作っとかないとダメです。ああ、はいはい。打つ前にセンターの形を作って、そのままくぐれないで、そうそうそう。サイド作って、サイド作って振っちゃってよかった。サイドを作って。そう。サイドに作って、触れる位置に入り込んで、いけばいい。結構もう、打つ前からある程度コース決めてるもん。もう決めてます。大体決めてます。で、ただ今みたいなので、完全に追いついてなくて、こっちにしか出ないのに、無理にこっち引っ張ろうとすると、もう絶対ミスるんで、こっちにしか出せなかったら、もうこっちに流しちゃいます、取れて。面がクロス作れない。入り込めて作れるときに初めてアングルへ。今でも感じは悪くない。センター。OK、サイド。これ残してね。あー、違う。今、こうなってるんで、ここで、スイング軸をやりたいんですけど、こっから戻そうとしたんです。だからオーバーし。スイング軸を作って、軽くスパン。これは必ず落ちる。さっきのはもうバーンと押しちゃってるんで、これが不安定の原因になるんで、だすぐ吹かしてくれるわってなっちゃうんですよ。いいね。会場。会場。出た。うまい、うまい、うまい。どうしよう。いいね、サイド。ちょっと泳いだ。今のも打点が後ろで泳ぐ。後ろになってる。なるほど。いや、ミスするパターンの。ここの軸が綺麗に入ってない。
サイド。まあまあかな。まあまあ。今のはよかった。こうボールがこの位置に来て、さっき持ってたじゃないですか。はい、持ってたこの位置に入れれば、うん、来るんですよ。でこれが来ないでこの位置からこう持ってきてるときはアウトします。そこで面が向いた位置に入れるならこっちに打つ。それちょっと怪しいな。スタートが怪しい。もうちょっと、もうちょっとワイドに。で、いやちょっと泳ぎや。軸が崩れてる。残して。あー、近い。これも残してみ。まあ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 、まあ、いい感じ。こういう感じ。今のはちゃんと我慢して。今も完全に違うところでした。今のね、その判定が間違ってる。打点が今のチャンボなのにこういう下がってると判定してる時点でアウト。ジャンボが来てるんだから前に踏み込んで、いやそれがダメ。いや違う、なんでそのことがあるんですか。今なんで下がったんですか。浮いたボールに対してやっぱり待ち癖があるんですよ。高い打点で攻めるイメージ、どうなります。今一個前に出して後傾しない。そう、悪いイメージはほっといていいですよ。センター動かしました。甘いの来ます。前に来てそのまま前でスパン。こう上がった時に後ろで打つ癖がまだついてるんで、前でスパン。前でスパン。それも微妙だな。打点が前高いってことはちょっと前になるんで、それでそうここで向いた位置で面が。そう、そこですから。わかります。だいぶ前です。そこでヘッドが向いたまま、こっちへヘッドが下に向くぐらいの感じ。ということはそう、ここで取らないといけないのに、高いのにここに入ろうとするから、あ前に入って、もっと。あー、違う。遅い。前に入って、そう。で、それ、力じゃなくてショートクロス狙ってください。それでショートクロス狙います。やってみます。まあでもそういう感じ、こういうこれのサイドスピン系になるぐらいでもいい。まあ、ならんですけどこの場合は。あー、ちょっと重たい。いいんだよ、いいんですよ。それで前そう、前のマシが前に入る。直線的にずっと落とす。待たないでパーン。そう。それができれば早いんでいいんですけど、そこセンターせっかく動かしたのに待たれると余裕で戻っちゃうんで。だから常にこう前にパーンと払いみたいな。戦術的なことを考えてね。ちょっとバックが多分怪しいです。バック。乗る方向が違う。乗る方向がこっち側に乗って。こっちじゃない、もっとこっちでーす。どっち？そう。乗る方向。踏み込ましてもらう。全部、すべて、すべてこっちで集約、こっちに集約される。まあ、力が最終的にこっちに抜けちゃってるんで。はい。こっちに面が向いたまま、縦、ラケットが縦に。まあ、
今当たってます。違うな。最初意識してくださいね。いてもまだ押し出しちゃってる。知ってます？引いてもそこでパーンでおしまい。ライジングでハーフ、ハーフ、ライジングでパーンって軽く払ってイメージ。全然いいですよ。当たりが悪い。パーンとおします。パーパーはーい。合わせて払って。こう横に抜けてます。面が向いたまま軸が崩れて、打点のこれ打点の軸が崩れてるの分かります？うん、分かります。打点からは前にスタンと横が向けない。そうそうそう、その感じ。そうそう。からその後に開放はいい。前に飛ばして。今のは当たってます。ゆっくりですよ、真ん中で。はーい。オッケー。違う。そんな悪くない。はーい。多少こっちずれることはあるんで、リップを柔らかく、OK、足元ケア、その時にこっち残したいから、お腹抜くぐらい、はい、なんだろうな、それは OK、さすがに逆のように体がここまで回復したら、おかしな話になるんで。ここまで、こっちの正面この逆の向きのここの正面までは今、ここ向きます。もう混ぜますか、はい、ああ惜しい。これは力みが強い。前、前、OK、前、前、行く。OK、今のは軸。軸で、そうそうそう、軸で、軸で、うわー、くそ。いいよいいよ、我慢した、我慢した。OK、惜しい。前パンパン。あ、違う。でもね、まっすぐにはいいよ。前パン。はい、前パン。前パン。で、前パン。で、はいはい。待たない、待たない。ほい、ほい。はい。OK、はい、でしょう。はい。で、うん。バック、我慢。あ、違う。全然軸を意識しない。こう、両手に下がって、ここ手持って、ここで、ここで返さん。
手で打ってるな、はい。この時にもうこうやって、こうバラバラになっちゃう。打点の位置のヘッド、そうそうそう、軸を。そうそうそう、そうやってちゃんと返す。はい。あ、じゃあ。打点。あー、いいねー。いいね、ナイス。違う。開いてない。開いてない。軸が関係ない。この目、常に打点軸で払う。ニョブー！すいません。ごめんなさい、ナイスボー。ナイスボー。フォア、フォアはイメージついたな。できれば打った後、セミナーステップに入ってくださいね。なんか、ちょっとバックだな。ここまで悪くない気がします。こっちに踏み込んだら、スイングは引き出しはこっちなんです。要するに、こっちに踏み込んでるのに、こっちの前に引っ張ろうとすると、軸絶対ブレるんで。わかります。はいはいはい、こういう踏み込みになっちゃったらここが軸になる。特に逆黒なの。その軸のままスパーンになる。なのに、それでもコートがこっちにあるんで、こう持ってきたくなる。こういう風に持ってきたくなると、ここの打点の軸がこうずれる。で、ガシャリが出る。ガシャリだ。全部これをこうやってグーンと全部の正面に向けて、逆黒を積まない逆黒を向けて。残る。それでもここ入れるの結構相当うまくなって。二段とかでチン。完全に前にボールに入り込んで面がついた形でパン。クロス。もう綺麗。もう作っといて。じゃあこれブレます。軸が。ごめんなさい。ここはブレるのはブレないで。おお、やべえ。じゃあもっとクロスするよ。我慢。クーバンでもいいんですよ。もうこういうのは低いからサイドスピンでワイドが簡単。前に出してもらう。ちょっと厳しめいきます。でこうなった時に一生懸命こうやって持ってこう持ってこうと思ってると絶対行かないんですよ。前に置いたまま前で払うぐらいに。今まで引いてますやっぱ。引いてます。結構きつめのワイド来た時に前に置いて、いやー今からこっから打点軸じゃなくブレて前置いて前に前に置いて前に、そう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 、でも作り込んだ状態で入り込んでくれば、足はそうなんですけど、もともとがもうこういう脳みそなんです。こうやって持ってこようっていうの。なんで、その脳みそだと無理です。そうそう、軽くここの前で面が抜くっていう脳みそに変えない。だからあとは追いつけばいいんだっていう。そうそうそう、脳みそがちょっと違うんですよ、考え方が。あー、違う。そうそうそう。今のはもう、これ追ってる時点で、こう作ろうと入ってる。そうすると、こう綺麗にこっち来るんですけど、こういう脳みそだと、足は行かなくなるんですよ。ね、足を。あ、じゃあ、ちょっと待って、今のはすごい、あれかもしれない。前も教えましたけど。理解してなかった。理解した。
いや、なぁ、いや、なんかああいうと先発詰まったボールはこう最初からこのボールしかないからこれで入ろうってだから綺麗に入るに入っちゃう。だから普段の時がぼんやりしてるから普段の時がっていうか、それを普段でくくっちゃいけないんですよ。常にその状態で考えてる。そう、常にその状態にないんだなって言われる。そう。それが打点のブレの原因。だ打つとこ決めてないんだよ、だからね。打つとこ決めてない。はい、で、あとはどういう球を打とうかを先に決めてないから、そうぼんやりになるんだ。そう。後付けで何かしようとしちゃうんですよ。そうだ、そういうことだ。ライトのがもう先にパッと決まっちゃってる。まあでも悪くないね。わかった。糸は通じる。よし、センター。OK。よし。わかった。すごいきついのは、そこに入れない場合があるんで、そうなったら、ストレートに流しちゃう。そう、単純に。ただし、流して、ぶつけといて次に来る気がないから。あ、そうか。それが忘れない。それ待って、そこまで全部。そう、こういうのこっちに持ってきづらい。ただ、そのままの勢いでこっちにスパーンと流しちゃって、足を出して、あれ無理に引っ掛けて持ってこようとすると遅くなるんですよ。まあ、すごい綺麗に当たれないんですよ。その辺はまあ、ゲームメイクというか。おお、いいですね。今の完璧、こう入れるじゃないですか。あんだけのボールでも。まあ、でもまあ、決め、ボール決めてくれるんじゃない。今のは、打点軸がずれて押しついて、手を、打点軸で、あ、違う、まあ、こういう崩れた時に、今のそうですね、ここだったんで、こっちに打ちたいならもう一歩入り込む。入り込めないなら流した方がいい。そういうこと。そういう判断。今のはまあこっちも打てた感じの入り方だった。で、今、打点作ってあって、当てるところまでは決まってたんですけど、内訳になった途端に、打つときに変えようとしたんです。今度は、ストレートを打つならストレートの打点を作っといて当てるだけ、クロス打つならクロスの打点を作っといて当てるだけ。あ、ごめんなさい。ストレート、これまだ後からです。クロスは今できてました。ストレート、それストレートの打点ができてないんで、もうストレートで当てるつもりに初めからいて、アレーコートぐらいに行くぐらいに作っといて、こっちはセンター、ストレート。あ、ストレート。あ、ストレートで、これセンターだと思った。あ、そういうことか。全然面ができねえなと思った。だからか。おお、いいね。惜しい。いや、いい、かっこいい。オッケー。ああ、今のはぐちゃった。いいね。あれよ。あ、すいません。おりゃう。まあ。おりゃう。うまい。あれはショート。いや、ショートでもいいですよ。ただ、一番まず初めに考えたいのは、動かして、戻る前にスパーンと打っちゃうことが先にやりたい。はい。あの、
小細工なしに、そう、待ってよりも待って道にかかるんじゃなくて、そう、まず初めに考えるのは先に動かしたんだからさっさかここへ放り込みたい。うわぁ、うん、うまい、シーク、はい、よっ、バタつきすぎ。打点が違う。そんなにバタつかないで大丈夫。はい、構えて、スクラッキン。ベルラッド。ああ、くそ。はい、セット。ああ。はい、フットワーク。ああ、くそ。はい、いい。おお。ああ、いいですね。自在に打てそうな気配が。よいしょ。打点の、でね、今押して圧迫しようとするんですけど、もうちょっと楽にスイングで落としていった方が自分が楽です。スイングでパン、そうだそうだ、パン、パン、そういうことね。パン、余裕が違うでしょ、自分の。ああ、もうもうもう、パン、パン。そうですね、なるほど。だから、思ったよりも、こう、押してる分、動作が一個一個遅れていくんですよ。で、いいボール打ってるように見えるんですけど、ぶっちゃけ、遅くなってる。楽にヘッド打点です、パン。ああ、違う。まあまあな、よいしょー、オッケー、こう、そっから、うん、イエーイ、まああれ、後藤さん上手いからいいけど入り方が悪い。オッケー、ほーい、オッケー、ほーい、これはしょうがない、これはしょうがない、これはどんまい、よいしょー、あー、ごめんなさい。オッケー、ボレー、ポッピング、うまいな。オッケー、はい、アプロー、右持って、チェッカー、もう極論はここでパーンと使うね、ペインぐらい。オッケー、ペイン、あ、違う、惜しいな。で、ぶっちゃけバンバン打たれてもあんまり怖くないんですよね。パーンと抜かれるのが嫌なんですよね、若干。よいしょ、よいしょ、前に、よいしょ、よいしょ、あー、くそったね。目安なんですけど、サービスラインより前に入れないなら前来ない方がいいです。下がるな。ステイバックしてください。まあ、サービスライン、まあ、サービスラインまで来ればいいかな。いいね。もう来れるよ、このまま。今の前入るから。あ、違う、ごめんなさい。で、なんでサービスラインに入れないかって、結局、ここの前に追いかけて来れないんで、ここで、バーンから動き出す。このフットワークで後ろの手が自然に入ってくれば、まあ、面は残してくださいね。はい、はい、はい、バック、あ、違う、よー、このまま来てる、あ、やばい、そのまま、お、うまっ、これはうまっ、これはうまいわ、騙された。あ、違う、いいね、バレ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 あれは
いやいや、いいんですよ、いいんですよ。こっちでも全然問題ない。ただ何度も言うように、そっちに振られて、こっちやると、ポジション的には、パートナーはこっちに入ってますからね、多分。よいしょー、よいしょー、いいね、セッティング、セッティング、はぁ、あ、それも一緒の理由なんですけど、え止まるんですよ。あぁ、はい、これちょっと、持ってくる甘くなれば、この方法が超えるんですけど、ちょい楽に普通に運動してもらって、あー、違う、うーん、バックステップから面ね、そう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 、今の回数、オーケー、おー、いいですね、自然、今見たく自然に入って、もし下げられたら6ヶ月に下がる、で、よいしょー、あー、違う、まあまあまあ、まあ、目の離れが早かったぐらい、大して気にしない。おお、ナイスショー、いいね、いいね。あ、時間大丈夫ですか？はい、オーレイ、あ、やば、バンカーきついんです、ソリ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 、おお、スピン、スピンが出たかったかな、よし、おお、やば、覚醒してきたな。両手ではええな。はい、よー。ええー。復活してる。今ちょっと入れてない。ボール危ないの、この辺ちょっとどかしてる。両手のはいいっすかね。思ってもどっちでもいけそうな感じですよ。よいしょー。よー。両手のが確かにこの打点の軸が崩れない。崩れない。バック片手の方がここが、ここのズレが大きいんで。で、捉える瞬間はここで残せれば。まあでも悪くはないですけどね。まあ好きな方で遊べばいいと思います。うりゃあ。ああ、やべ。あ、違う、もう今のはボレーに変えてないからですね。ここでまだストロークのグリップじゃ、今ボレーに変えてないですよね。変えてない。もうその時点で次ボレーを、うん、そこで取るつもりじゃなくて、今自分がそこから蹴れたんだから、次浮かせるぐらいのつもりでボレーが入ってくる。あそこに行ったらもう入ってなきゃダメです。いや、それはそうですよ、だってここにいるから初心者か。よいしょー、おい、まあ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 、いいですよ。でも結局のところ、ちょっと戦術的な話ですけど、ボコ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 打ってるだけなんで、自分が間に合わないんですよ。苦しめてるんだよ。もうちょい、落として嫌なところで打たして、はい、どうもっていうイメージがちょっと欲しいかな。よいしょー。チャンスが来たなぁ。あ、違う、まあ、それでもいいでしょ。これでもすごい余裕があるじゃないですか。ああ、さっき見たけどバカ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 打ってるとバーって返ってくるんで余裕がないですよ。今のは技術的な結果に見切れます。ボレーも技術的にはすごいしないですよ。よいしょー。あー、後ろだ、これがいかん、取れよー。オッケー。ねえ。リフティングから。で、おー、クロステップ。ゆっくりゆっくりゆっくり。ゆっくりゆっくりゆっくり。はーい。だー、今。今ぐっちゃぐちゃ。今ぐちゃぐちゃ。ここでもね、スパーンと残さない。よいしょー。はい。これもブワー。また打点から押しが。オッケー。次ボレーね。これはボレーよ。ボレーよ。
はい、ほらほらよ、ほらよ、はい、まあまあまあ、試合だったらずらせばいいだけなんだ。ほら、ほら、ほら、やっぱり限界だ。頑張りますか。はい、ありがとうございます。ワームアップしましょう。いいですね。お尻48のスーパーサブですから、誰かがかけたとき、鵜飼君と戦わないといけないんで。